Yuta at home。 僕の部屋にお帰り NCT127 ユータのユータアットホーム。この番組は NCT127 のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしていきます。韓国でもね、桜のシーズンが来てですね、僕らの会社にもすごくね、大きい公園があるんですけど、そこがね、すごく桜が綺麗に咲いていてですね、通るたびにね、すごくいい気分になります。カップルがね、すごくたくさんいて、羨ましいなーなんても思ったり、思ってなかったり、そんな感じなんですけど、そんなユータがですね、今週の1曲目をお届けしようと思います。NCT127 でミュージックダンス。Yuta at home。 NCT127 ユータのユータアットホーム。 NCT127 ユータのユータアットホーム。さてゴールデンウィークとは言ってもまだまだ自由にね、いろいろな場所を行き来することは難しいです。今週はラジオで旅する妄想コーナー。いいですね、妄想大好きです僕。ラジオでユータビをお送りしましょう。この企画はですね、ラジオを聞きながら、旅行気分を味わってもらおうというコーナーでしてですね、これからレギュラー化していきたいので、そうらしいです。レギュラー化していきたいらしいです。皆さんの住んでいる場所のおすすめスポットやあるある、ご当地の美味しいものや面白い方言、ちょっとした雑学などを教えてもらって、僕とリスナーのみんなで、ラジオで言う旅をしたいと思います。いいですね。ただ僕の語彙力でどれだけ皆さんを言う旅に連れて行けるかっていうね、課題はあると思いますが、頑張りたいと思います。今日はこれまでに皆さんからいただいていた、ご当地メッセージを紹介しながらのラジオで言う旅です。じゃあラジオネーム小春さん。ゆうたくんただいま、お帰り。私は兵庫県に住む高校生シズニーです。私のおすすめスポットは淡路島の淡路夢舞台というところです。すごく広い場所でお花や海を感じながら安藤忠雄さんの建築が楽しめます。私の家から明石海峡大橋が見えるくらい淡路島と近いので、次日本に帰ってこれたらぜひ私の家に泊まってください。穏やかじゃないね。泊まってくださいなんて。わかりました。機会があればね。手元にね、淡路夢舞台の写真がね、一応あるんですけど、ここね、僕たちも以前行かしてもらってたんですよね。っていうのも、NCT127 のね、ファンクラブ企画で、メンバーでね、バーベキューしたり、三輪車乗ったり、ジャニーが、俺のちょっとしたセクシーな写真あげたのも確かここだったと思うな。で、俺も、淡路島ってすごく行ってて、ちっちゃい時から、休みの日に俺よく京都行くって言ってるじゃん。帰った日とかね。その時に同じくらい行くのが淡路島なの。ちなみにですね、ゆうたび調べによりますと、淡路夢舞台は温室植物園や野外劇場でレストラン、ホテルなどがあり、リゾート施設でフォトスポットもたくさんあるそうです。写真を撮るところが多いってことだね。で、例えば打ちっぱなしのコンクリートがクールな海の境界や、円形の壁とスロープに囲まれた円形フォーラムなど、階段が多い場所が多いので、歩きやすい靴で行くのがベストだそうです。もし行けたら何をしたいですか？やっぱりこういう建築物とか美しい建物のところとかっていうのはやっぱね、ゆっくり歩きたい。俺歩くのめちゃくちゃ好きだから、天気のいい日に行って、友達と行くと多分ね、ずっとこの建築物とかをね見ながら、でラストにこう美味しいバーベキューとかをしながら、まったりねお酒でも飲みながらね、そんな感じの旅行がしたいですね。じゃあ続いていきたいと思います。ラジオネームふみさんからの福岡県のおすすめ。福岡にはもつ鍋、ごま、サバ、焼き鳥、明太フランス、うなぎなど、たくさん美味しいものがありますのでぜひ食べてほしいですと。で、うちのお店も美味しいので貸し切って思う存分食べてほしいですけどね。いいね。今日のシズにゆうたみすごいあれだね、積極的だね。貸し切っちゃおうかなもう。というか私が入り散るご一行様をご案内します。ぜひお願いします。本当に行くよ俺。もし行けたら何を食べたいですか？そうですね。いやもうそれはふみさんのおすすめを食べたい。もう何も望むことはないよ。予約して友達と一緒に行って、でもふみさんの多分こういうご当地って時期によってもさ、ほら美味しいものがあったりするじゃん。だからそれはもうふみさんにお任せします。俺マジでね、機会あったらちょっと行かしてもらおうかなと思います。
ちなみにですね、ゆうたび調べによりますと、福岡のちょっと変わったグルメに味覚焼きという食べ物があるそうです。聞いたことないね、味覚焼き。まん丸の一口サイズで、外はしっかり、中は柔らかく焼き上げた粉もん。たこ焼きのような見た目。でもタコが入っていないのでたこ焼きではありません。たこ焼きプリンス的には許し難いグルメかもしれませんが、シニアや小さなお子さんも食べやすいようにタコを入れてないそう。あくまでもたこ焼きとは別のものだと、理解しておきましょうということですね。まあこれはたこ焼きじゃないからね、別に俺はそこはタッチしないよ。これはたこ焼きではないからね。でも食べてみたい。本当に食べてみたい。なんか俺、たこ焼きプリンスだけど粉もんプリンスに変えてほしいわけ。本当はお好み焼きも好きだし、もんじゃ焼きも好きだし、もちろんたこ焼きも好きだし、味覚焼きもだから、全部ひっくるめて、粉もん王子って呼んでほしい。で、最後いくよ。粉もん王子の最後いくよ。最後はですね、ラジオネーム、ロック好きなゆうたみさんから、東京都のおすすめ、夏に遠出や旅行はせず、母と東京で唯一の村、檜原村に行き、発沢の滝を見てきました。滝と自然のパワーを存分に浴びて癒されることができました。滝のパワーってすごいです。コロナが収束したらもっと檜原村のいろいろな場所を巡りたいと思います。いいね。俺もめちゃくちゃ好きよ。三男者って言われてるぐらいね、山も好きだし、俺基本ね、あんまり人多いとこ好きじゃないのよ。だからさっきのほら淡路島のさ、綺麗な建物がいっぱいあるところだったり、あとこういう山だったり海だったりって、あんまりなんて言うんだろうね、人がいないちょっとこうリラックスできる場所が好きだから、この檜原村は僕行ってみたいですね。しかも写真で見る限り滝もめちゃくちゃ綺麗だし、なんかここでなんて言うんだろうね、一日こう登山とかして過ごすのもすごいあれだななんて思ってますね。ちなみにゆうたび調べによりますと、発沢の滝は落差62メートルという大きな滝だそうです。すごいですね、62メートル。冬には滝が凍りついた様子が、神秘的でパワースポットにもなっています。また滝の入り口近くに売っている手作り豆腐が人気で行列ができることもあるそうです。機会があればこの檜原村も行ってみたいなと思います。ということで、ラジオで旅する妄想コーナー、ラジオで言う旅いかがだったでしょうか皆さん。まだ皆さんのね、住んでるところだったり、おすすめの場所、有名な食べ物だったり、変わった方言など、方言ね、ぜひ教えてほしいですね。方言などぜひ教えてください。また皆さんの近くにゆうたと名前がつくスポットやキャラクター、動物などもいたら、こちらもゆるーく募集していますので、皆さんね、お願いします。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージフォームで受け付けています。ツイッターのハッシュタグは英語でゆうた@homeです。ではここで一曲をお送りしたいと思います。バウンディで裸の勇者。NCT127 ゆうたのゆうた@home、お送りしたのはバウンディで裸の勇者でした。さて、リスナーの皆さんからのメッセージも紹介しようと思います。ラジオネームつくしさん、ゆうたくんただいま、お帰り。先日配信されたエルジャポンのインタビュー動画、楽しく拝見しました。テヨンくんがゆうたくんは急に叫ぶことがあると言っていましたが、私もキャパオーバーになると急にアッパーっと叫ぶので、同じような癖があることに親近感が湧きました。ゆうたくんはキャパオーバーになった時発散する方法は他にもあるのでしょうか。多忙なスケジュールで疲れることもあると思いますが、どうかお体に気をつけてこれからもご活躍ください。大好きです。ありがとうございます、つくしさん。もう同じところがあるんだね。アッパーとは叫ばないけどね、俺は。うわーっつって、俺はもっとワイルドだよ。ワイルドだぜ。懐かしい。もっとワイルドに叫ぶけどね。で、発散する方法ね。最近はね、なんだろうな。やっぱ友達たちとご飯行くとか、あとは、お酒をね、飲むことも、友達たちとね、飲むこともあるし、やっぱそっちかな。やっぱ友達と会って、ショッピングもするし、ドライブも行くし、で、やってみたいのが、本当に、韓国のペンションみたいな、なんか、借りれるところがあるのね。一泊何万とかで。そういうとこに行って、バーベキューのね、機材とか買ったりして、なんかそういうので、ストレス発散したいなって最近は思っております。つくしさんもね、体に気をつけて、これからも頑張ってください。では、ラジオネームみよさん。ゆたくんこんばんは。こんばんは。この前、ふとゆたくんが韓国に行って10年なら、あと約5年で日本より韓国に住んでいる年数の方が長くなるなって思いました。
家族とあまり長く暮らせなかったと思いますが、兄弟喧嘩ってしましたか？私も兄弟がいるのですが、喧嘩すると長引くので早く仲直りする方法を教えてほしいです。毎週ラジオを楽しみにしています。ゆうたくんマジで大好きです。ありがとう。俺も好きよ。本当だね。あんま気にしたことなかったけど、あと5年でどっこいどっこいになるね。そうだね。兄弟喧嘩したことあるよ、それは。でも、したことあるって言っても、俺はお姉ちゃんと妹だからさ、妹はもう結構年離れてるから、なんて言うんだろう。そんな怒ることなんて本当にめったになかったし、いや、あったわ。ごめん、あったわ。俺結構今考えたら大人げなかったな。いや、結構バチバチでやってたわ。本当にバチバチでやってたわ。髪の毛引っ張り合ったりとか。結構やってたね。やってました。すいません、嘘つきました。やっぱね、兄弟って喧嘩するもんですよね。でも今思えば本当に俺が大人げなかったと思う。お姉ちゃんと妹に謝ります。すいません、あの時は。だし、俺たち結構仲良かったから、喧嘩もたくさんしたけど、その分、すっごいお話もいっぱいしたし、それこそね、今も俺、お姉ちゃんには、ちょっとこうですごいしんどいんだよねとか、なんかそういう話もするし、結構向こうもしてくるし、だから結構なんて言うんだろうな、兄弟っていうよりかは、なんか不思議な感覚。とにかく仲は良かった。喧嘩もたくさんしたけどね、その分仲もいいっていう関係です。じゃあ、ラジオネームゆっきーさん。最近友達とゆうたくんの出身地にある USJ に行ってきたのですが、めっちゃええやん。行きて、私も絶叫系が苦手で、ジェットコースターに乗るとき、ジョンくんのように、ゆうたーと叫ぶと怖くなくかもと思い、友達とゆうたーと叫びました。それは、いいのかな。それと前に乗っていた男の子が、乗車中にジロジロと私たちのことを見てきて、降りた後もやっぱゆうたくんって最強だね。全然怖くなかったと話していたら、またジロジロと見てきました。どうやら彼はゆうたという名前だったようです。オチ完璧。ゆっきーさんのオチ完璧。てか、遊園地行った時あるあるなんだけど、本当にこれもう俺、大人げないなと思う人いるかもしんないけど、俺あんまりジェットコースターとか好きじゃないけど、友達と行くとさ、やっぱ、もう、乗らないといけないじゃん。お前何ビビってんだよみたいな感じで。だからもう乗るよっつって乗るんだけど、やっぱ怖いわけ、こっちは。怖いから、うわーっつって言うじゃん。で、俺はいつもやるパターンは、終わった後に、俺がめっちゃ怖かったっていう、演技をするの。待ってる人に対してね。で、俺が、やっべーっつって、これマジでやっべーっつって、横目でチラって待ってる人の方を見て、待ってる人が、俺の反応を見てちょっと怖がってたら、よっしゃって思うんだよね、俺。めっちゃ悪いよね。そんなゆうたが続いての曲を皆さんに紹介しようと思います。みんなやらないでね、こういうことね。NCT127 でパンドラスボックス。NCT127 ゆうたのゆうたトームをお聞きの皆さん、たまたまラジオでこの番組を聞いてくれている皆さん、この時間はインターフェムだけのスペシャルコンテンツ。今月はゆうたの一問一答、5つの質問が書いてありますので、それにすぐに答えていきます。では早速いっていきましょう。今年中に必ず達成したいことは特にない。平均睡眠時間は6時間。コンビニでよく買うものは、炭酸水。よくカラオケで歌う歌は、ヒデさんのロケットダイブ。口癖は、いらっしゃいませかな、最近は。ということで、ゆうたの一問一答、来週も答えていきます。それでは引き続き NCT127 ゆうたのゆうたトームをお楽しみください。NCT127 ゆうたのゆうた at home。 ゆうた at home。 今週の NCT127 ゆうたのゆうた at home いかがだったでしょうか。最後にこの方のメッセージを紹介しようと思います。ラジオネームファイティンさん。私にはシズニーの友達がいるのですが、その友達に NCT のライブ行くと聞いたら、就活と被っていていけないと返ってきました。その友達は高校の同級生なのですが、
同級生の中で一番家が遠く、それでも朝早くに学校に来て勉強したり、疲れた顔を見せずに明るく話しかけてくれたり、とても尊敬している友達です。ライブに行けない代わりにゆうたくんから就活応援メッセージを送ってほしいです。よろしくお願いします。そうだね。ここまで来たら頑張ってほしいし、やっぱねこれ人生かかってるから、俺たちのライブはねまた頑張ってねドームでみんなに会いに行けばいいことだし、だから就活をしっかり終えてコンサート見た方が楽しいし絶対に、だから今はこっちに集中して頑張ってほしいなと思います。大丈夫よ、また会いに行くから。頑張ってね。ということでですね、皆さんの声をこれからも僕にどんどん届けてほしいなと思います。メッセージはオーディーナにある番組ホームページのメッセージホームで受け付けています。ツイッターのハッシュタグは英語でユータアットホームです。それではお別れの時間となりました。NCT127 ユータのユータアットホーム DJ は NCT127 のユータでした。次回も僕の部屋に皆さん遊びに来てください。それではバイバーイ。This program was brought to you by Craft Boss. Tastes like lemonade, feature on a hurricane. 안 들려니 목소리는 noise. Tastes like lemonade, touch it every day. 삼켜버려, got me feeling good. 달려갈 like 소금차. 무대를 터뜨려 like cherry bomb. 퇴근하자 나 irregular. You can catch me 'cause I don't. クラフトボスのアフタートークへようこそ。 NCT127 のゆうたです。今週もお仕事、家事、学校、皆さんお疲れ様です。前回に引き続きですね、今回もこのラテを飲みながら皆さんとアフタートークをできたらなと思います。やっぱりいつ飲んでもすっごい美味しいです。前回は僕自身の変化についてお話ししたと思うんですけど、今回は NCT 全体の変化についてお話ししていこうと思います。NCT といえば本当にたくさん変わったり、メンバーもそうですし曲もそうです。たくさんの変化があるグループだと思うんですけど、その変化があるからこそまだ発見されてない変化だったり魅力だったりっていうのも、僕もすごいそこについてすごくワクワクしていますし、これからどんな変化があるのかなと、楽しみしかないグループだと思います。次にどんな新しい NCT を皆さんに見ていただけるか、僕自身もすごく楽しみですし、皆さんも楽しみにしてほしいなと思います。以上、クラフトボスのアフタートークでした。来月は新しいテーマでみんなと会おうと思います。どんなテーマか楽しみにしていてください。それではバイバイ。